まもなく4番線に当駅始発特急浜海寺松本行きが参ります。お待たせいたしました。特急電車浜海寺号松本行き登場いたします。自由席は後ろ2両、2号車、3号車、柱番号4番、5番機に停車いたします。1号車および4号車から9号車は全車指定席となっております。なお自由席ご利用のお客様、まだお持ちのお客様おられましたら、車内で係員より自由席特急券をお買い求めください。横浜駅を発車いたしますと、新横浜、町田、橋本、八王子の順に停車いたします。